2024年東京ヤクルトスワローズ出陣式を行います。はじめに式を取ります。東京ヤクルトスワローズ高津慎吾監督よりファンの皆様へご挨拶いたします。高津監督お願いいたします。皆さん大変ご無沙汰しております。お元気でしたでしょうか。本日もたくさん球場に足を運んでいただき本当にありがとうございます。2024年、3月29日金曜日に日本プロ野球、そして、我々ヤクルト東京ヤクルトスワローズは、ここ神宮球場に、中日ドラゴンズを迎えて、開幕します。大変なシーズンになる覚悟は持って挑みたいと思っております。そして今シーズンのスローガンやり返せ、この意味はセリーグの他の5球団に勝つことはもちろん、皆さんの悔しい思い、我々の悔しい思いを一つにして、それも晴らす、やり返すという意味がこもっております。ぜひ、神宮球場に足を運んでいただき、そして、テレビラジオの前でまた温かい声援をいただき、皆さんでやり返せるシーズンにしていきたいと思っております。繰り返しになりますけど、また球場でお会いしましょう。そして、大変なシーズンになると思っております。覚悟して、挑むシーズンになります。皆さんで一生懸命頑張って、これからも温かい声援をもらえるように、我々も頑張ってまいりますので、この1年またよろしくお願いします。本日はありがとうございました。ありがとうございました。高津慎吾監督よりファンの皆様へのご挨拶でした。今シーズンをどうぞ温かいご声援よろしくお願いします。